もう駆け抜けるしかないです。メインはとお待ちください。はい、行きましょう。メインは新選組。東部東馬です。ここ、母のふるさと、東根市の方まで、最後のお願いに上がりました。最後のお願いに上がりました。車から失礼します。母のふるさと東根市の方に最後のお願いに上がりました。選挙戦最終日、最後のお願いに上がりました。大石田町で町議会議員として、地方議員として5年やってまいりました。地方の衰退の現状、人口減少、少子化の危機的な状況を見てまいりました。積極財政によって政治を変えることができます。この状況を変えることができます。消費税の廃止、まずは皆さんが使えるお金を増やすこと、そして事業者を苦しめるインボイスの撤回、社会保険料は減免、年金は底上げ、季節ごとの現金給付、春夏秋冬、そして最低賃金の一律化、全国一律1500円の導入です。政治で変えることができます。政治で壊されたものは政治で変えることができます。地方の衰退、国の衰退は政治によるものです。政治によってぶっ壊されたものは政治で復活させることができます。市民のための政治、一部の利権者、宗教のための政治から市民のための政治を取り戻す戦いです。どうぞ皆さん、ありがとうございます。令和新選組にお力をお貸しください。バックに大企業も宗教もありません。市民政党、ボランティア政党です。令和新選組にお力をお貸しください。どうぞよろしくお願いいたします。ここ母のふるさと東根市の方で、短くはありますが車から演説させていただきました。二藤部東馬です。最後のお願いに上がりました。二藤部東馬です。どうぞよろしくお願いいたします。明日投票日です。1枚目、投票用紙1枚目は二藤部東馬、2枚目は令和、ひらがな3文字で令和とお書きください。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。